있습니까? 소감 부탁드리겠습니다. 이치만 먼저. 먼저? 학성. 학생さん? 오케이. 학생さん, お願いします. 僕は 일본에 처음에 왔는데 너무 재미있었고요. 우리 일본 비보분들 만나러 빠른 시일 내에 또 오고 싶습니다. 항상 응원해 주셔가지고 너무너무 감사드리고 아이탁 같아요. はい、日本に初めて 네, 来たんです 다시 때려요. 日本に初めて来たんですけれども、とても楽しかったですし、早くですね、またリボンの皆さんにお会いしたいなというふうに思っています。ありがとうございましたということで、ありがとうございます。 고생하셨습니다. 구현상. 저희 이번에 일본 공연 정말 열심히 준비했는데요. 근데 이렇게 벌써 마지막 날이라니 아직 믿기지가 않는 것 같고 다음번에는 아닌 것 같고 僕たちですね、今回のファンミーティングをすごく一生懸命準備したんですけれども、こんなに早く終わってしまうなんてとても信じられない気持ちでいっぱいです。 그리고 이제 다음번에도 또 올 거니까 그땐 더 성장해서 오도록 하겠습니다. また次にね、来たいというふうに思っています。その時は成長した姿でお会いできればなというふうに思っています。 그때까지 저희 비보이즈 잊지 말고 기억해 주시고 사랑해 주세요. 감사합니다. その時まで僕たちビーボーイズ忘れないで愛していてくださいね。ありがとうございます。비보이. 네. 저는 이렇게 비보이즈로서 일본에 오는 건 처음인데 이렇게 즐겁게 팬분들의 환호성을 너무 뜨겁게 들으니까 다음에 올 때는 더 많이 더 재밌는 걸 준비해서 더 많이 보여드려야겠다는 생각이 들어서 다음에 더 많고 재밌고 멋있고 귀엽고 다양한 무대를 준비해서 일본에 다시 또 오도록 하겠습니다. 감사합니다. はい、僕はですね、ビボーイズとして初めて日本に来たんですけれども、こんな風にファンの皆様に歓迎していただけるとは思いませんでした。次に来た時はですね、もっともっと可愛らしかったり、いろんな姿、かっこいい姿だったりとかっていうのを準備してお見せできるようにしていきたいというふうに思っています。ありがとうございました。ということで、 네. 일단 데뷔한 지 얼마 안 되었는데도 일본 비보분들께서 좋아해 주셔서 너무 감사드리고 또 이제 매 순간 감사한 마음으로 무대를 증명하는 비보이즈가 되도록 하겠습니다. 그리고 오늘 일본 첫 쇼케이스를 했는데 다들 반응을 너무 잘해 주셔서 너무 재밌게 무대를 잘했던 것 같습니다. 감사합니다. デビューしてからですね、あまり経っていないんですけれども、今日はこんな風にたくさんの方に来ていただけて本当にありがたいなというふうに思っています。いつもですね、こう感謝する気持ちを持って、舞台を証明できるようなそんなビーボーイズとして、やっていきたいなというふうに思っております。今日こんな風に来ていただいて、何よりも皆さんのたくさんの歓声をくださって本当に感謝しています。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、僕が夢見てきたことなので本当に嬉しいし、今回日本のファンの皆さんに会って改めてずっとこれからも成長した姿をお見せしたいと思いましたし、これからもずっとビーボーイズたちと僕たちと一緒に幸せな時間や楽しい時間を過ごしたいです。これからもよろしくお願いします。 처음 일본에 와서 이렇게 활동까지 할 수 있어서 너무 기쁘고 행복했고요. 初めて、日本に来てですね、こんな風に活動してとても、嬉しかったですし、 저희 다음에는 더 오래 더 길게 봐야죠. 次はですね、もっと皆さんと長い時間会わないとなっていうふうに思いました。 더 열심히 준비해서 또 오겠습니다. 감사합니다. 一生懸命準備してまた来たいというふうに思います。ありがとうございました。はい、さあじゃあですね、ということでこの後もでもね、皆さんのステージは続くのではないかなというふうに思いますので、皆さんと一緒に、最後まで盛り上がっていけたらなというふうに思いますし、今日たくさん皆さん写真撮ったというふうに思いますので、どうぞ SNS で最高だったよというようなね、ポストをしていただければいいなというふうに思います。私も最後まで、ね、皆さんと盛り上がっていきたいというふうに思います。今日はお会いできてとても光栄でした。ありがとうございました。皆さん、私はナイスさんでございました。ありがとうございました。 ありがとうございます。